はい、セミセミです。釣れるといいけどね。結構生命反応こっちあるね。出ないので回収です。はい、もう一度キャストします。出ないですね。あ、奥。うわ。うわ。何 ?2 匹いたじゃん。あんな早い動き。マジか。でも行っちゃったからな。多分あっちだよね。奥ね。あれ、ちょっと、セミじゃない釣り方もありか。すごいな、スモール。セミ反応ないね。巻いた方が釣れるこれ。そうだよね。今のね。巻こう。巻こう、ちょっと。何巻こうかな。でもあんまりうるさいのはちょっと食わなそうな気がするんだよね。スイッシャーかちょっとスイッシャー巻いてみようか。今ね、反応があったので、スイッシャー巻いてみます。シンキングスイッシャーですね。後ろついた。食った。あ、食った。後ろついた。ほら、ついた。つくつくつく。つくつく。あー、すごい。ちょっとここスイッシャーでちょっとやりますね。後ろつきましたね。食ったんだけどちょっと乗んなかった。2匹ついてきた。あ、ついた。後ろついた。あー、行っちゃった。食った食ったスイッシャー食いました。おー、おー、引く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 。どこに行っちゃった。巻かれてる。おー、こっちだ。まあまあでかい。30ちょっとあるか。35ぐらいあるか。40あるか。おー、おっしゃスイッシャーいや、40あるか。うんいやー、こんな感じです。